熊本の皆さんこんにちは、また今度4月に、試合しに行きますんで、ぜひ、皆さん少しでも、元気になれればいいなって思ってるんで、ぜひあの会場の方に足運んでいただいて、生のプロレスの醍醐味を見てください。そして元気になって、皆さん、元気よく、これから先に、スパしていきましょう。また、会場の方にお会いできるのを楽しみにしてます。よろしくお願いします。秋物でした。